カリカ。また猫を飼いたいと言い出したとき、反対したのは父であった。俺の鳥と金魚はどうなるんだ。私は鳥も金魚も苦手である。金魚は水の中にいるせいか情が映らないし、鳥は指に止まるときぎゅっとしがむようにするのも、下からキロンと上がって閉じるまぶたも好きになれなかった。それと前に飼っていたロクという名の黒猫が死んだすぐに、今度は俺の番だというようにカナリアとリュウキンを飼ってきた父も憎らしかった。親子でいがみ合っていても拉致が開かないので、母が間に入り講和条約を結んだ。猫の名前は父がつけること。猫が金魚を取った場合は弁償と刺身、鳥を取った場合は弁償と焼き鳥をおごること。弁償はわかるとしても、刺身と焼き鳥はいささか悪趣味と思ったが、父がそういう趣向を面白がっているので、下手に逆らってせっかくの講和条約が不意になってもと思い、受け入れることにした。猫は、生後3ヶ月のシャム猫のメスである。美人だが神経質らしく、華奢な体を細かく震わせて怯えている。キリンの子だな。父の言う通り、猫にしては嫌に首が長い。へそ曲がりの父のことである。もともと反対だったことでもあり、キリンなどと命名されてはかなわないと思い、慣れぬ手つきで晩酌のお酌などして機嫌を取った。翌朝、父が示した名前は、二つであった。コンドミニアム、カリカ。コンドミニアムは、英語で共同所有という意味である。言いづらいし、第一猫を世話してくれた獣医さんへの謝礼は私が支払っているのである。親しき中にも経済あり、こちらは断固辞退した。残るは、カリカである。聞き慣れない名前だが、父の説明によると16羅漢の一体で、ただ一人の女の仏様だという。もともと耳学問の人だから当てにならない気もしたが、響きも悪くないのでこれに決めた。幸いカリカは鳥も取らず金魚も狙わず、結構可愛がられて父との間もうまくいっていたが、飼い主の私が父と言い争いをして家を出ることになってしまった。私は身の回りのものと共同所有ではないカリカだけを連れて家を出た。東京オリンピック開会式の日であった。猫を連れて入れるアパートを探して、不動産屋の車で青山あたりを回っていたら、開会式の時刻になった。日本中の人がテレビにかじりついているというのに、父と争い家を飛び出して部屋探しをしている人間もいる。不動産屋の車が青山の表通りから横丁へ曲がった。こんなところにマンションがあるのかなと思った途端、雪止まりになった横丁の真下に、国立競技場が広がっていた。ここが日本一の特等席ですよ。不動産屋のお兄さんが得意そうに私の顔を見て笑いかけた。松明を掲げた選手が、確かな足取りで聖火台を駆け上がって行き、火が灯るのを見ていたら、わけのわからない涙が溢れてきた。オリンピックの感激なのか、30年間の暮らしと別れて家を出る感傷なのか、自分でもわからなかった。アパートは霞町に見つかった。一月後、母に引っ張られるようにして父が部屋を見に来た。カリカは嬉しいのだろう。怒ったように激しく泣き、父の足に体をすりつけてぐるぐる回っていた。父は何も言わずカリカの背を撫でていた。あれから7年で父は亡くなったが、カリカは今も元気である。華奢な体は肥え太り、長かった首も幾尾に見える。キリンの子はその名の通り羅漢様になってしまった。
この猫も父の形見の一つである。猫自慢。コラットと呼ばれるブルーグレーの猫を飼い始めて3年になる。別に宣伝をしたわけでもないのだが、最近のペットブームとやらの影響か時々お座敷がかかるようになった。またですか。いい加減に切り上げてくださいよ。担当している連続ドラマのプロデューサー氏は渋い顔でおっしゃるが、飼い主は朝から大浮かれである。美容院に行き、猫の美容院はないからこれは飼い主が行く。これも関係ないのだが、自慢の壺に花を生け、我が飼い猫たちが一番美しく見えるよう黒のセーターなど着用に及んで、カメラマン氏の到着をお待ちする。玄関には猫トイレの周期をごまかす香を焚くことも忘れない。そして1時間から2時間。私は猫釣りに汗をかく。カメラマン氏のご要望通り、猫の目線を斜め上に向けるため、毛糸の玉やスカーフを手に、ほーらほらいい子だろ。バカ、目を開けなさい。どうしてこんな時に寝ちゃうの。後でごちそうやるからな。もうお尻なんか舐めないの。おへそ丸出しのタコ踊りを演じるのである。終わると飼い主飼い猫ともにぐったりと疲れて、ソファーで折り重なって昼寝ということになるので、まず半日は潰れてしまう。それでなくても遅い原稿はさらに遅れて、テレビ局に迷惑をかける。もちろんお礼など一文もいただけない。さらに、我が猫の掲載誌が発売になると、コラットの子供がもらわれていた友人たちの家に電話してまた一騒ぎ。我ながらお恥ずかしい。コラットを初めて見たのは3年前である。アンコールワット見物の帰り、バンコックにより、シャム猫協会会長、プン・イン・アブビバル・ラジャマートリ夫人宅を訪問したのが、思えば運の月であった。熱帯の芝生の上を転げ回って遊ぶ銀色の猫を見て、感電してしまったのである。あとは大式の合唱とエアメールで推しの一手。あまたのアメリカ人のライバルを蹴落として、10ヶ月目に生後3ヶ月のコラットのメスオスを譲り受けた。オスはマハシャイ、タイ語で伯爵の称号を持ち、名前はマミオ。メスはやや小柄な美女で、チッキー夫人という。そもそもコラットは、タイの東北、ラオスに近いコラット高原が原産地で、古くから銀猫と呼ばれ、王妃の結婚祝いの引き出物に使われるそうだが、そんなことはどうでもいい。私が気に入っているのは、コラットののんびりした性格と、あまり上品とは申しかねる仕草である。特に我が伯爵殿は、堂々たる体格と美しい毛並み、五代続いた完全無欠の血統書を持ちながら煮干しを好み、気に入らぬ相手を見れば、太く長い前足で横面を張る。いつぞや獣医さんをぶん殴り夜中の2時に送り返されたこともあった。女房には頭が上がらぬくせに、そやで高職で、そのくせ、強い動物特有の優しさがある。まあ、つまり私としては、惚れているのである。結婚は1年に1度か2度。先日は沖縄の本土復帰恩赦と称して、夫妻に2ヶ月間の同居を許可した。生きる者の自由な生活を束縛するのは決して本意ではないのだが、何しろ我が伯爵殿は増やすことより他にすることはないのだから。飼い主としてはたまらない。私とて、銀色のおはぎのような子猫を抱かせていただきたいのは山々なのだが、出産育児につい専念してしまって、現行生産量は途端に低下する。生活苦に陥り税金も払えないでは、人畜共倒れであるから、
仕事の合間を見ての計画出産になるのはやむを得ない。それでもすでに22匹の子ラットが誕生。同業では松田信子、北村敦子両女のところへ養女に行き、時折深夜の電話で、互いに我が家の猫ののろけを言い合っている。なぜ猫を飼うのですかとよく聞かれる。これはなぜ結婚しないのですかという質問同様、正確に答えるのは難しい。実は私自身理由がわからないからである。ただなんとなく。そして、猫にはなぜか縁があったが、人間の男にはなぜか縁が薄かったということなのだろう。一つだけはっきりしているのは、これは人間との付き合いにしても同じことだろうが、馴染めば馴染むほどわからないということだ。恐ろしく勘が鋭くて視線一つでこちらの心理の先回りをするかと思うと、紛れもなく野獣だなと思い知らされたりもする。甘え合って暮らしながら、油断はできない。その兼ね合いが面白い。私の家には、もっかコラット夫妻の他に、11歳のシャム猫が1匹いる。カリカと呼ぶメスだが、これは想像妊娠を1回しただけで、数回の結婚生活にもかかわらず、ついに馬詰めで終わってしまった。そのせいか性格的に偏屈で、私にしか懐かない。やりきれないが正直言って悪い気はしない。ところが、これは大きな声では言えないが、私はこの頃富に、オスのマミオ伯爵を愛しているのである。そのことを他の2匹に悟られないように、餌をやる順序、好き嫌いや量の多少など気を配っているが、おそらく彼女たちは私の心地を見抜いているに違いない。だから私は、火事や地震があると、猫部屋へ行って演説をする。一匹しか助けられなかったら、先着順だよ。カリカ一匹だけ抱えて逃げるから恨んじゃいけないよ。もちろん声に出しては言わない。心の中で演説するのである。しかし机に向かって仕事を始めてもどうも落ち着かない。そこで再び猫部屋へ戻って、また演説をやり直す。お前たち、誰も助けないことにしたからね。ドアを開けてやるから自力で逃げな。わかったね。三匹の猫は、人を小馬鹿にしたように薄目を開け、長々と手足を伸ばして大きく伸びをするのである。